から、そしてアウトグリッドから一気に飛び出していった。アウトからミントブルームが輝いている。これは国分翔太郎がホールショットをアウトコースから掴んでいる。さあそしてインコースは竹どうしたか。しかし桜井もいる、平坂もいるぞ。さあ激しくインコースやり合ってるが、さあ先にファーストミッション、アウトコースから飛び込んだ国分翔太郎だ。取り切った。ここも第5戦も国分翔太郎がまず一歩前に出ました。トップ10が戻ってきます。ホームストレート、さあトップ10、国分翔太郎がホームストレートを通過。それを追ってこれは竹田下正治が2番手をつけて、95番の服部和夫が現在3番手。レースはいよいよ始まりました。このプロクラスのスキーオープン、まずはスタートから必見なんですけども、ホールショットファーストミッションをしっかりとこの第5戦も使いました。国分翔太郎現在トップ、沖縄よ24番、25番V から。さあそして一手沖合でバランスを崩した、まさかのこれは国分翔太郎か。さあここで一気に国分翔太郎がバランスを崩して、おっとクラッシュ、その国分に一手が危ない。レースは3周目に入っています。さあそしてここでレッドフラッグが上げられてしまいました。さあコールがかかりました。プロスキーオープン決勝ラウンド第5戦のガマゴリ大会、今スタートを切っていった。さあ気持ちを切り替えて臨んでほしい。まずはホールショット、かなりのインターバルがありました。そのあたりのメンタル、どうライダーたちは持ちこたえているんでしょうか。さあまずは好スタートを切って飛び出していった。インコース、そしてアウトコース、トップライダーがここからファーストミッションに飛び込んでくる。さあ行きましょう。そして国分も大丈夫なのか。アウトコースからまず先にもう一度国分翔太郎ファーストミッションだ。そして武器は鋭く切り込んでくる。インコースからこれはこの走りは竹の下か。さあそしてそれをかわして国分なんとかトップを守りきってホームストレート。さあもう一度やってみせてほしい。トップ71番の国分翔太郎スピードマジック、それを持って70番の竹下正治 UME700、95番の服部和夫アームリネットレーシング、そして99番平坂雄介キラーレーシングが続いています。トラブルが起こった国分翔太郎。さあその沖合から26番 V 今度は通過か。沖合には大きな波が、大きな風が潜んでいる。その国分翔太郎が左水面に入っていった。再びトップを走っています。それを追って竹下正春インコースから、まず国分が15番 V に差し掛かった。さあなんとか怪我はなかったんでしょうか国分翔太郎。そして竹下がそれを追う。服部和夫も続く。その服部の V 際を攻めてくる平坂雄介、しかしかわして先に旋回か。さあまずトップ国分翔太郎、勝手に桜井直樹が上がってきた。右水面に入って国分翔太郎24、25番V を通過して沖合に、沖合から一旦内に入って26番 V を通過。そして3番手キープ服部和夫、4番手浮上は桜井直樹、国分翔太郎。その国分がインコースからの攻め、続く竹下正治、
3位国分が15万部位を通過、それを追って竹の下、大きくリードを広げて、しかし国分翔太郎はイレーザー V を通過、その隙に竹の下がぐぐっと距離を縮めてくるが、しかしトップを守りきってのホームストレート、長い直線コース。そしてレースは3周目に入りました。レースはまだまだ始まったばかりだ。国分翔太郎、竹の下雅治、それを追って服部和夫だ、そして58番の片山千佳、その後ろには清野泰治、ここから追い上げることができるんでしょうか。桜の木のマシンがホームストレートを通過、桜井もここから4周目、そして早くも国分翔太郎が戻ってきた。さあトップワンツー、5周目の旋回です。右水面に行った、19、20番目を通過、国分翔太郎、そして竹野下雅治、大きくリードを広げてトップワンツーから、そして3番手は服部和夫、アルミネットレーシングだ。そして今4番手キラーレーシング平坂雄介が戻ってきた。平坂の後ろには58番の片谷司さん、ゼロ。さあ続々と上位グループが通過しています。その後ろが18番の清野泰治、ゴーゴーヘブン、そして80番の佐藤和彦、 UME700、 29番の武田光雄、チームドクターワークス。続いているさあ5周目に入っています。そして早くもまた勝利をつかめれば、なんと4連勝に輝くことになる、その若武者国分翔太郎が今アウトコースから15番V トップで戻ってきます。そして竹下正春はインコースからぐぐっとその国分に詰め合う形で追っている、追っている竹下正春。さあまずはトップ旋回、若いライダーたち立ち向かってこい、俺の背中を見ろ。大会も現在トップで今26番 V を通過、そして後ろに潜んで竹下正春、竹下正春アウトコースから、そして7番 V を通過して直線入ってくる15番 V、 竹下まだ届かない。現在ホームストレートのトップ差とのタイムは 3.59 ですが、どうでしょうか、距離は縮まっているのか。国分が戻ってきた、ホームストレート、いよいよラスト1周を迎えます。さあラストスパートだ、トップ最後の走り、もう一度トップに注目をしましょう。国分翔太郎が今26番 V、 そして左水面に差し掛かります。残り半周となりました。セカンドステージは7周での戦いになりました。周回数が変わっています。さあその国分翔太郎が最後もアウトコースの攻め、それを追って竹下正春ですが、これはどうでしょう、距離を縮めることができませんか。さあ大きくリードを広げて国分翔太郎、最後のターンを一つずつ一つずつ決めてゴールに近づいていきます。さあそしてなんと先ほどトップを走っていた国分翔太郎がアウトコース3番4番 V で落水か。さあまたトップがこれで入れ替わることになりますか。激しくライダーたちを苦しめています。落水者が続出してる、なんてことだこの第5戦。優勝おめでとうございます。ありがとうございます。今まで何度も取ってきた優勝ですけども、はい、今回の優勝っていうのは何か今までと違いますか。いや別になんかそんなにも思ってないけど、まあとりあえずな、1番取るのがやっぱりね目的で来てるんで、まあそれが2番だったり3番だったりもするんですけど、まあそれは時の運で、取れる時はまあ取れるかなっていう感じでやってますけど、まあ、今回アクシデントで再スタートっていうことになりましたけども、はい、
まあ、一発目も再スタートも、はい、インではホールショット、ね、走り自体ははい別にその辺はまあ一緒だったんで、ただまあコースでレイアウトで、ね、最初の他のレース見てると アウトの方がちょっと遅いから、うん、インの方が早くねと思ったらなんか急にアウトの方が早くなったから、うん、あら、まあ、こういうこともあるしでも、ねうんまあ、ただ、前に国分くんが走るという展開でしたけども、はい国分君がね走ってるから、まあ、とりあえず後ろを追っかけて、まあ、チャンスがあれば抜いていこうかなっていう感じで、まあ、後ろとりあえずくっついてで、まあ、いろいろこう見て、まあ、波もあったし、うん、どうするかなもうあ周回数少ないしとか思って、まあ、でも逆に行くしかないしだからまあ最後にね国分君がミスしたのかな多分出てこなかったからどっか波で刺さったのかなと思って、まあ、僕ももちろん同じような状況でいつ、ね、それはまあ国分君もめちゃくちゃ握って走ってるし、まあ、こっちも追っかけて握り出してるからもうそれは僕も背負ってるもんだからたまたま僕がミスらなかっただけで、まあ、それが、ね、よく俺もミスるんでミスったらまあバックするっていう感じで、まあ、これがレースですね、はい、ゴールラインを通過した瞬間っていうのは優勝は分かってたんですか？分かってましたね。とりあえずまあ外をずっと走りながら見てるん で、まあ、国分君来ないからあでもう緑の船が浮いてたからあ多分刺さったかなと思ってで、まあ、あとはまあそのままゴールしたら、まあ、OK わ、はい、分かりました。では次節、来月も期待してますんで頑張ってください、はい、とりあえずもうやれることはやって面白いねレースが、まあ、今若い子たちがね頑張ってるんでそれに追いついてはい頑張っていいレースができるように頑張ります、はい、改めて優勝おめでとうございました。どうも。